どれにしよう、どれにしよう。すみません。はい、いらっしゃいませ。このケーキと、このケーキをください。かしこまりました。このケーキと、このケーキですね。はい、そうです。あ、すみません。ショートケーキもください。かしこまりました。よろしいですか？はい、お会計1000円です。ありがとうございます。ありがとうございます。今日のまとめ。すみません。はい、いらっしゃいませ。このケーキをください。お会計1000円です。これ、これ、それ、あれ、足す、ケーキは、このケーキ、そのケーキ、あのケーキ、これ、それ、あれ、足す、鉛筆は、この鉛筆、その鉛筆、あの鉛筆、これ、それ、あれ、足す、猫は、この猫、その猫、あの猫、これ、それ、あれ、足す、人は、この人、その人、あの人、このケーキをください。今日はここまで。またね。